皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は日記の動画です。タイトルは学校の授業の受け方です。皆さん、学校の授業をどんな気持ち、心構えで受けていますか？心構えっていうのは物事をする時の心の準備のことですよね。どんな気持ちで受けていますか？授業っていうとチャイムが鳴って先生が来て始まります。そして皆さんは学校の先生の話を聞いて、先生が黒板に書いたことをノートに写すと、これだけに終わっていませんか？もちろん学校の先生が質問したらそれに答えるというのはあるかもしれませんけれど、メインの受け方がこのようになっていたらちょっと注意してください。これは授業の受け方がマンネリ化した作業になっているんですよね。こういう受け方をしているとなかなか成績が上がりません。授業の内容が頭に残りません。そもそも授業は何のために受けるんでしょうか、ね、勉強って何でしょうか。こう考えた場合、先生の説明を聞いて計算方法とか新しい計算方法とか考え方を身につける、理解するってことですね。それから新しい知識を取り入れてそれを使えるようになる準備をすると、これが授業を受けることだと思っています。こちらの使えるようになる準備というのは、1回の授業を受けただけでその知識が使えるようになるっていうのは難しいんですよね。その後で復習をして、その復習の中でその知識を使えるようにするとか、将来使えるようになる状態にしておくと、こういう状態にすると、それが授業を受けるということだと思っています。なんとなく受けてる人はこの授業を受ける何のためにという部分が抜けちゃってるんですよ。だから頭に残らないんです。だから皆さんに授業を受けるとき、私はこうしてほしいというものがあります。それは授業の内容を覚えようと、こういう気持ちを持って授業を受けてほしいと。気持ちを持っているだけでもう頭に残り方全然違ってきますよ、ね、理解した内容をノートに後で書き出せるようにしようとかね、覚えようってことはそういうことだと。このノートに実際書き出してみると、自分がどのくらい分かっているか、どこが分かっていないのかということに気づくことができます。ノートが面倒くさいという人は自分に向かって、また友達に授業の内容、ね、黒板にあることを全部再現しろってことじゃないんですよね。学校の先生が授業でお話しした内容、それを自分なりにまとめて話してみると、話せるようにしようと、こういう意識を持って授業を受けるといいと思います。本当に気持ちが変わるだけで、ね、授業の受け方、気持ちを変えるだけで頭に残ってくる部分だいぶ違ってきます。ですから皆さんは授業を覚えちゃおう、後で話せるようにしようと、書き出せるようにしようと、そういう気持ちで授業を受けてみてください。そうするときっと成績変わってくると思います。今回は学校の授業の受け方についてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。